内瀬戸真美です。ポジションはサイドアタッカーです。好きな食べ物はパルムです。嫌いな食べ物は貝類です。パルムはバニラアイスにチョコレートがコーティングされてあるアイスです。まだ来たばっかりなので、ちょっといろんなところを探索してこれから探していきたいと思います。教えてください。天命に任せて人事を尽くすっていう言葉です。家族でその言葉をずっと言って頑張ってきました。最後天に任すんじゃなくて、試練とか与えられたものを自分でこう頑張っていくっていう方がいいのかなと、それで頑張ってます。ディフェンスはもちろんですけど、最後まで諦めないプレーっていうのを見てほしいです。いつもたくさんの応援ありがとうございます。皆さんにワクワクする試合をお見せできるように頑張りますので、ご声援よろしくお願いします。